はい、うなてんです。車につけてたこの換気扇ね、去年作ったやつなんだけども、あのーアルミの薄い板を貼り付けたやつなんだけども、ちょっとね、アルミしててさ、殺風景だったんで、塗装しました。なんつうの、この、メタリックグレーみたいな感じで、塗ってる時はなんか白っぽかったんだけど、なんか乾いたらね、ちょっと黒っぽくなって、逆にいい感じになった、いい感じ、シックな感じになって、よかったなと思います。はい、こんな感じで、これをまた車に取り付けたいと思います。はい、どうも。